はい、音声のみの動画ですけどね、WWE で女子部門が好調みたいなんですね。で、それはそうですね、私は男子プロレスにないですから、で、誰だったっけ、3代目タイガーマスクの金本選手がね、2000年ぐらいに、まあ、チーム2000にだったみたいなんですけど、そのドラゴンゲートの選手に対してね、そのホストみたいだみたいなね、ことを言ったみたいななんですよね。だから、ようやくアメリカ WWE もそれに気づいてね、女子を中心に、オーガナイズしてるのかなと思います。まあ、そういう意味でも、今度のアスカ・ベッキリン戦は非常に注目です。はい、以上。